ちょっと目線を変えてドネア、ドネアという選手がね、これがね素晴らしいんですよ。ドネアは超すごいですよ。ドネアは大好きですよ。みんな好きですよ。はい、じゃあフィリピーノブラッシュですよ。じゃあドネアがどこが素晴らしいかちょっと教えてください。スピードとステップと思い切りと、うん、あと体もあれフックとか打って速さだけでも見えるんですけど肩入ってますよね。この骨格のこの力も入ってるから、それとステップがあってダンって打つところが速いし強いし思い切りがいい。そしてあとあの勝負も強いやつとバンバンいってるじゃないですか、うんうん、だから戦績的にちょっと負けることも最近ちょっとあったりしてますけど、うん、フェザーですもんね、うん、そこまで行ってウォーターズとかね、はい、でもこれは勝負に行ったからこそ、うん、まあ、負けがついたんで、そうそうそう、でもそれはすごく勇気のある、下から階級上げてってね、はい、勇気のある勝負をしたと思いますよ、うん、しましたね、でもそこはもうパッキャオと近いですよね。ドネアの方はパッキャオは誰でも行けますからね、うんうん、だから切符がいいんですね、パッキャオといい、ね、あのドネアといい、ドネアやっぱフェザーが多分限界な、フェザー無理ですけど、ウェイトだったり、フェザーでやっぱりちょっとこの辺ちょっと残ってましたからね、うん、だけどやっぱりウォータースは逆にフェザーがきつい選手だったからすごい骨格が大きいからね、やっぱ上げましたもんね。最高の大きいやつフェザーと最高に小さいのが頑張った上がったやつだから、だからやっぱその勝負1階級2階級の、うん、同じ階級でも階級の差がありますよね。ドネア君、この一戦、あのワンモーメントって言ったら何を皆さん思い描きますか？シドレンコのもう、あー、シドレンコ、はい、え、何ですかこれって、一人早回し状態というか、そうですね、スピード一人ドーピングして一人そのままみたいな寝起きみたいな感じじゃないですか。シドレンコガードもめちゃめちゃいい選手なのに、そうなんですよ。で、そのシドレンコがドネアが打ってくるジャブをここでパッカンパッカン食らってるんですよ。で、シドレンコは多分あれみんなこうやって前にいてこうやってブロックしようと思ってるところのここに打たれてるんですよね。あ、この手を上げるよりもあなたの打つパンチの方が早いんですかみたいな。だからタイミングどこで打ってどこで伸びてくるかが多分、距離感とか多分、だからスピード僕ら見るとあスピードだけなのかなと思うけど、実は多分この出てくる発射のタイミングと距離が少し多分分かってないんです。しかしまあ一般的に言うとそのショッキングだったのはモンティエロ、そうですね、モンティエロの当たった左フックでのパート、長谷川穂積みを倒したモンティエロ、それなんですよ。そのね、もう両手両足系してで顔をへこんでる、顔を出させながらそれに合わせましたからね、へこんでるわけですよね。でこれあの井上選手もあのテレビなんかに出た時に今度やるドネアっての一発があって、でモンティエロ選手をこう頭蓋骨陥没させたっていう、これ言うわけですよね。みんな見ると思うんですけど、そのモンティエールを倒している、あ、モンティエールは弱い選手じゃなくて、はい、あの長谷川穂積を倒している選手、一番いいところの長谷川選手は慶応負けですからね、ものすごい強いですよ、ね、モンティエール、ね、はい、だからあのドネアとの試合の時でどっちだって結構あの、ね、ね、話題になってて、うん、おおみたいな、あれだってあの試合見て俺衝撃受けましたもんね。僕はね、正直あの時代、長谷川穂積が全盛期だった時代に、僕は日本のボクサーの完成形、日本のボクシング界っていうのはとうとうここまで来て、でこれがもう完成形だなと、惚れ惚れするなと、で日本人はこれ以上の壁は越えられない、そういうふうに思った、そういうあのもうパーフェクト、ミスターパーフェクトって感じだなと思って、それを破ったもんをそれを一撃でこの手足を痙攣させたドネア、いやすごいあの因縁が重なって、その記憶が重なって、そのドネアがね、フェザーから上げたウェイトを落として、そうですね、この井上とやるという、だからドネアのいい時はあとジャブをスリップして右を合わせるのカウンターでもよく倒してる、ね、ここにステップとこのこれクッて入ってて、これでどんな展開になるかですよね。あのいろいろあるじゃないですか、いろんな試合見てて、こう選手ってその時によって調子いい悪い時もあるし、こう対戦相手によってどういう戦い方をするか、もうセコンドとかそういうすごいやっぱり打ち合わせするんですよ、こう1回のためにこうで、どこで噛み合ってどういうふうな、もしくはこう噛み合わない時もあるしっていう風になってくると思うんですね。どうなると思いますか？そこが一番、けど僕はですね、わずかな公開練習でね、何が分かるわけでもないとは思うんですけれども、はい、あの公開練習やなんかのところで見た最近のドネアの見て、
ハンドスピードは落ちてないな、それからパワーは全然落ちてないな、戻ってきたんですよ、うん、そんな感じがするんですよ、バンタムに戻して、そうで、ただじゃあ何を言えば何だろうと思った時に、フットワークがそこがあの衰えの場所かな、だから逆を言うとそこの距離をあの井上は入らせない、ゆるあのあの遠間から入ってまた出るっていう、そういう試合をするのかなと。今度のドネアはねちゃんと走り込んできてるから、うん、ステップも早いです。ステップ早い、早いですね。前の下からってもう36ですよ、まだ全然っすよすごいステップの練習すごいしてたんですよね昔って、うんうん、台使ってバーって、うん、最近はノロマチェーンとかよく動画とかであるけど、はい、あれだいぶ前からドネアはいろんなああいうのやってたんですよね、うん、だからそういうステップがすごく生きてきてて、うん、でそれで逆にハンドスピードとかちょっと若干的な全体のスピードちょっと落ちてるとは思うんですよ、うん、でも強弱がついてきてるのかな、あのなじゃあ速いパンチだから全部どうしても速いパンチ当たるかって、そうです、ね、だから当たるってことはないんですよ ね、 だからメキシカンの上手い選手とかみんなそうですよね、そんなに速くないですよね、でも緩急つけるから当たるんですよね、緩急つけて当たる、で多分それが全部が速いパンチだったらリズム読まれてしまうんであるのかな、頭もすごくいい選手だからそこでうまくそこを入れてきたら、井上選手逆にあの速いペースで展開をするくると意外とやりづらくなるんじゃないかな。本当に作戦を立てたのはロドリゲスだと思うんです。ロドリゲスはこれうっかり間合いを見てると厄介だと、だから間合いを潰してしまえということで初めてまあプレスかけたんですよね。井上にプレスかけた選手ってこれまで出てこなかったと思うんですよね。あんなにこうプレスをかけていって前へ前へ、それで井上がジャブを出すだけでカウンター当ててったりしたでしょ。ああいうことでちょっと井上が翻弄された。だから1ラウンドは多分そうだったですよね。ちょっと翻弄されたじゃない、うん、井上もちょっとびっくりしたし、だから苦戦するかなと思いきや2ラウンドでチェンジオブペースあの左フックで、ね、あれ言うでも1ラウンド目に明らかにロドリゲスは作戦があったと思うんですよ。さてどういう作戦するんですか、ドネアは。ドネアっていう選手を皆さんファンだからよく知ってると思うんで、でも多分見ていきますか、得意な距離は一緒だと思うんですよ。近いちょっと遠い、でもドネアの方がリーチあるでしょ、うん、打たせないと思います、うん、体に触らせないような高い、うん、ドネア、ドネア、つまり少し距離を取る、出入りを使うと思います。早くプレッシャーどっちが強いんですかね、向かい合った時。だから結局ボクシングってやってみたら分かると思うんですけど、距離が合わなかったら攻めてってああどうしようってなっちゃうんですよ、うん、遠いなとか近いなとか、うん、遠い特に遠いと、うん、あ打っても空振りするってなってくると、うん、どうしようかなって迷いも出てきちゃうし、うん、そういう戦い方に持ち込むと思うんですよ、うん、ドネアがです。なるほど。でやっぱり今まで使ってきた経験があるから、それでその遠いなちょっと入りにくいな、一歩入らなきゃなと井上が一歩入り込んだところをカウンターという可能性はありますよね。いうことだよね、はい、ドネアが勝つんだったら中盤以降じゃないかなと思うんですよね。あ、だからカウンターを打つために、カウンターを打つために井上に一歩踏み込ませてワンツーでも打たせれば左っていう、はい、でもまあ、まあ、でも井上それは普通の選手相手にやるあれなんです井上は神だからいや本当にね、ずっと神だ神だって言ってましたもん。そのレベルの、ここ最近の試合は確かに神ですよ、神がかってるレベルだから。19、20歳の時からそう言われてたんだよね世界のトッパー相手に 1,2 ラウンドって倒しちゃうんですよ、もうそりゃもう神がかかってますよね。まあ、けどそこはねドネア選手も神レベルですからね。でも左フックと左フックの打ち合いってあるんだろうか。ダブルフックでダブル、左利きのオーソドックスだからドネアは。あ、そうか。もしかしたら一発の破壊力はドネアの方が上なのかもしれないです、ね、あと手のリーチの長さと、あとドネアは結構左のアッパーのロングのアッパーも使えるから、うん、その辺ももしかしたらこっち行くのもあるのかなとは思ってますけど、ね、あとはただ速さですよね。速さだと井上の方が速いんじゃないですか、届いちゃうんじゃないかと。あんまり打たれたことない井上尚弥がどれぐらい打たれ強いかっていうのもありますよね。もしかしたら、ね、聞いてんの見たことないから分かんないですね。そんな打たれるようなことないです、ね、当たってないしね、うん、だけどあのドネアがそのバーネット戦の時はバーネットのワンツーでちょっと効いたそぶり見せてるシーンもあったんで、うん、だからやっぱドネアもやっぱりダメージがちょっと、あ、ドネアはちょっと打たれ強くないですよ、うんうん、と俺は思います。あの
根はいいけど、だから KO 負けしたのはそのウォータースとやった1試合だけだから、はい、ああそうだから他の選手と物差し持ってくるとナルバエスと、ね、共通して戦ってるんですよね、ナルバエスと。そしてナルバエスはあの生涯あの彼ものすごい成績持ってるけれども、負けたのってドネアしか負けてなかったんですよ。それも判定、さあ判定だったわけ、ダウンなんかしてない、ナルバエス一生ダウンしたことなかった、そういうあの開始30秒におでこでダウンさせられたわけ。めちゃくちゃにみんなに心を折られたわけです。ニックさんなんか入れてんじゃないですか。アマチュアの時の話も聞いたさ、アマチュアの時からもう半端なかったらしいですからね。やっぱアマチュアの時も倒してたんですか。うちのジムに来てるんですよ、アマチュアの時にずっと見てた。いやもう普通じゃないですよっつって、もういやいや本当にもうこう人間じゃないみたいな強さでしたよっつって、そんなになの、なんかもう リングの上でなんかもう化け物がなんか戦ってみたいな。もうあの顔優しいじゃないですか、戦いが。そうそうそう、うん、あれでモンスターって言われて、男性ちょっとモンスターって感じじゃないだろうと思ってたら、ね、もうそうやもうなんかぜそういう点ボクシングはモンスターですよね、完全に。そうそう、本当そうですね、普通の なんかこう修羅の門みたいになってるから、振ったらなんかやってんじゃないかみたいな。漫画みたい、漫画、じゃあ本当漫画みたいですよ、あの倒し方とか。知ってて倒れてんじゃないのって思いません、相手なんか。いやあの苦しんでうーみたいな、演技してるみたいな倒れ方してるじゃないですか、たまに。いやもう本当にだって完全な粉砕でしょ。だって、うん、あのパヤノが倒れた時はね、パーンってあの2もらった時に両足取れて倒れてますからね、あんなのあんな危険な倒れ方受け身の取れない、うん、少し意識が残ってたら人間体斜めにして倒れますよ ね、うん、で真後ろにで足を揃えてっていうのは完全意識が断ち切られた状態でパーンっていってて頭打ってるでしょ。だからあれはものすごい危険な倒れ方だったと思うし、それからやっぱりロドリゲスには驚いたのは、まあ、あのパンパンポンとこの左行って立ち上がって、まあ、顔頭隠すよね、はい、そりゃそこボディボンボンって打たれたからとはいえ、はい、倒れてもう無理無理無理っつって、だからもう普通じゃないんですって、 神レベルのあれはもうなんか自尊心とか闘志とか培ってきたものとか背負ってきたものとかね、無敗ですよ。そうですね、だってボディもかするようなボディで倒れたりしてましたもんね、うん、あの時もう強いボディもあったけど、あれはもうあれも完全に心折ったじゃない。まあそうでしょうね、ボキボキじゃったね。井上ニュートラルコーナーに行ったんで見えてるわけ、はい、それであの例のお父さんを突き飛ばした、あのありましたね、ありましたね、お父さんがそう、その試合前も井上にこうやってあの、にらみつけてた、あのトレーナーがね、タネタネって言って、それに対してマリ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 ちょっと考えられないな。まあけど今度ドネアが井上尚弥の顔をもっとこう苦しめさせたらちょっと面白いかもしれないですね。面白いですね。面白いですね。じゃあちょっとどっち応援してるんですか。あ、僕ですか。はい。ほらほら言わないと。僕はドネアがすごドネアはやっぱ最初見てるけど衝撃すごくあって、うん、はいはいはい、ドネアはすごいなと思って、やっぱドネアはすごく好きなんですよ。だから井上っていうのはものすごい応援という見方ではなく、まあ見たい試合だなっていう確率ですね。まあどっちかといえば僕はやっぱりドネア勝ってほしいかなっていう気持ちはあります。その方が どっちですか、井村さんは。いやー俺まあこれがまた本当両方ファンなので、はい、だけど日本に現れた本当にスーパースターじゃないですか、はいはい、だからどこまで行くのか見てみたいっていう気持ちもあるけど、ドネアどうやって倒すのかなっていう一つの興味もあるんですよ。どっちがと思いますか。じゃあ井上かな。どうですか。僕はですねやっぱりドネアがすごい粘ったりすごいこの今までのチャンピオンのようにやられるんじゃないぞって意地というものを見せてくれたらそれはね素晴らしいと思うんですけど、うん、でもドネアが勝って井上が負けるってちょっとイメージしづらいのプラス、ね、それあの未来がないしね、うん、ドネアに未来があるわけじゃない、井上に未来があるだろうとやっぱり思うので、うん、ここは申し訳ないですけど井上にはやっぱり順当に勝っていただきたいと、オッズ通りに
1.1 倍ですからね。ほとんど配当がないという。ほとんど配当がないという。これ以上ない。これタイだったら試合組まれない。タイだったらもう賭けにならないから。試合組まれない。ボクシングは賭けにならないので。カオサイギャラクシーとか計量終わった時にわーって拍手が起きてもう防衛したってなるなるぐらいだったらしいですよ。計量が一番の敵だったらしい。これはドネアが勝つと思いますよ。勝ってほしいじゃなくて、願望じゃなくて勝つと思う。それはどうして試合の流れというか、まあどんなやっても、まあ、2010年以降からずっと見てたんですけど、まあその間のやっぱり強さを取り戻してくれてると俺は思ってるんで。なるほど、まあアメリカ行ったやつが、伊藤ってやつが、伊藤ってやつがってチャンピオンなんですから、伊藤正幸選手ね。まあ世界チャンピオンだよ。世界チャンピオンですあいつがとか言ってますけど、世界チャンピオンだよあいつが言うにはやっぱり心を入れ替えてすごい、やっぱり、もう先もやめてなんかすごいもう一回やるんだっていうふうに気合入ってたっていうふうに聞いたんで。伊藤選手はアメリカへ行って練習することが多いと聞いてますけど、そうですね。それはそのドネアとも親交があるんですか。まあ同じジムで一緒に練習してました、ね。同じジムで。はい、でそのお酒見てたってやめたっていうのはいつ頃の話なんですか。それけどこのトーナメント始まる前じゃないですか、なんかね。本気で WBSS 取りに来てるって。多分そうなんじゃないかなと。で俺はだからそのこのトーナメント始まった時に。井上尚弥選手が勝っていくんだったらドネアと決勝当たるだろうなと思ったんですよ、うん、ドネアが行くと思ったから、うん、絶対に、はあ、でもねドネアの勝ち方ってなんかついてると思いません？なんか気持ち悪いぐらいな勝ち方でしょ、うん、つまり、びっくりしたよね、バーネットが。そうですね、でこれどういうことってね。現在だったら格はバーネット上なわけだからさ、現役チャンピオンのスーパーチャンピオンなわけだし、腰痛めちゃったし、そうすね、でテテとやると思ったらテテが直前でいや肩がと言って、で控え選手が出てきて、でそのステファン・ヤングを、ね、持ってるんですよ。持ってるんですよね。持ってるんですよね。なんか目に見えないものが。いや多分それは井上陣営も多分警戒してると思います。その流れだと途中で拳痛めるとか、この手破れて聞こえなくなって三半規管狂って負けちゃうとか、そういう流れで。それだけど実際ボクシングで勝ってるわけじゃないじゃん。それ運だけで勝ったことあるでしょ。減量失敗しちゃうとかでもあり得ることじゃないですか。まあまあまあ、今強運はさらに強運を呼びますから ね、いろいろは実際に途中でね足をつったり、腰痛が発症したり、拳が、ね、痛めて、そう日賀大吾みたいに減量失敗しちゃうみたいな。それはないような気がするな。あそこ完璧だからな。そういうような試合中にそうなってることも以前ありますからね。ありますからね、まあ、プレッシャーはありますから ね、 やっぱ ね、 ね、それをまた井上っていうのは跳ね返して、うん、足つっても殴り倒したから ね、並大抵の男じゃないですよ。だって神って言ったじゃん。まあ神ですからね。いや井上は神なんでしょ。ドネアも並大抵の男じゃないですよ。しかもカムバックもただのねチャラチャラのカムバックじゃないんですよ。なんかついてるんですよ、あの人も。すごいしっかりしてる人みたいですよね、精神的にも。そうですね、明らかに喋ってるの聞いても分かるけれども、刺激だし、そうですね、ボクシング舐めてないし、こう精神的にメンタルも安定してる、素晴らしいジェントルマンです。才能あるやつ他にもいるってちゃんと知ってる人だから、うん、か練習もしっかりするし、うん、相当ちゃんと作ってくるし、そう相手を舐めるっていう部分が全然ないですよね、うん、それがでも片っぽも神なんですよご存知、ご自身で言ってるんですか。だからどっちが勝つんですか。だからドネアですよ。判定 KO としたら、はい、っていうか、うん、判定あるかな。かわしますね。かわします。強打をもらわないように戦おうと思います。いろいろ強打もらわない。判定勝ち。判定勝ちになりますね。いや判定か、うん、やっぱり一瞬の隙をついて、うん、左フック、どっかで効かさすかもわかんない。左フックだけじゃないですからね、別にドネアは。右ストレートもジャブも速いし、うん、アッパーも使えますからね、うん、あのフットワークが復活してると、まあ、全部強打だからね。井上選手は強引に狙おったりとか、ね、しすぎちゃうと振りが大きくなると当たらなくなります。だんだんそりゃそうですよ。だってだんだん不安になってきました。世界一番ですよ。だんだん不安になってきましたよ。そんな簡単に。いやもうなんかね、いろいろ勝つのは当たり前と思ってて、そんなわけないじゃないですか。そんなんじゃないです。だんだん不安になってきちゃいましたよ。
これでもすごい勝負になるってことですね。すごい勝負ですね。すごい勝負になるか、うんうん、すごく一瞬で終わるかです。あ、その可能性もある。それもありますね。ありますね。両方とも必殺の武器持ってるから、ね、はあ、どっちが相手に炸裂しても、まあ、相手を倒せるという。打撃系なんか一発いいのが顎に当たって脳が揺れたら終わりなんですよ。その一発をもらわないためにいろいろやるんですよ、うんうん、ね、いろんなことをやっぱり練習して、そうそう、精神戦がこう作戦立ててこう、その一発をもらわないためにメイウェザーのように引いて、うん、危ないところ入らない、ね、危ないところ入らない、徹底してコントロール、徹底してで、わざと相手を大振りさせるために怒らせるみたいな、うん、そういうのを作っていって、そういうところまでやるけど、井上選手は倒しに行くじゃないですか、うん、行きます ね。だからそこでやっぱりドネア選手にもチャンスは絶対あると思うし、うん、でそこを多分ドネア選手はさっき言ったように頭を使ってうまく外して、うん、でそこのミスをしたところにワンチャン当てる、であとはまたアウトして、それを繰り返していって担いに行く、もしくはそのワンチャンで倒しちゃうことも全然あり得ますよね、と予想する。ということは、いや、僕は勝つのは井上かと思ってます。すいません、あり得るけどもっていう、多分僕は井上選手はそこは多分じりじりと鈴木秀明分析、今すごいクリアに分析されてるから、それはできる、あるうるなと思う、あり得るけども、けど、はい、実は多分圧力をかけて井上選手がいいところを持っていって、うん、ある程度ポイントを差をつけて勝ってしまうんじゃないかなと。判定ですか？倒せないんじゃないかなとは思います。少し倒せない、はい、判定とかになるんだったら、まあ、5ラウンド以降になるんだったらドネアですよ。ちょっと5ラウンド以降、はい、そりゃそうですよ。もう その間にやっぱり前半で倒したいから、井上は必ず前半で強いの当てたいから。だけど前半で強いのもらいたくないはずだから。でもドネアは、まあ、まあ正直言って、あのドネアのスピード、テクニック、経験、これはね、いくら年齢がいってもそうそう衰えるもんではないとしても、スタナミナだけは衰えますよ。ドネアってどっかでいけるんですよ。それがどこで来るかっていう話ですよね。最初の序盤でやってくる時もあるけど、うん、中盤でやる時もあるし、うん、意外と後半の方でそれを作る時もあるし、ボクシングって前半にこうパンって打ってくるじゃないですか、うん、慣れてくるんですよ、目が。うん、早ければ早いほど最初はびっくりするけど慣れるんですよ、目が慣れる、うん、目が慣れてくると後半になってくるとやっぱスタミナ勝負になってくるんですよ、うん、スタミナあるんですか、誰ですか、ドネア。ドネア それは作ってくるでしょ、作ってくる、走ってますからね、やっぱね。でも井上もスタミナないわけじゃないですよ。井上ガーってくるタイプじゃないじゃないですか。スタミナでもまあプレッシャーはあるけど、こう井上が今まで長いラウンドやったのを見てると、序盤に行って出体が怪我かなんかで、ね、うん、あ、倒しきれなかったなと思うと、うん、そうですね、中盤少し休んで、中盤休みますね、休んで、うん、後半もう一回アタックして、で最後この辺だなっていうところで、そう、ね、引かしてって、6、7、8とかその辺でちょこっとうまく作りますよね、うん、あの辺も全部セコンドのマニュアルで作ってるんですよ、ちゃんと、うん、こうだったらこういう風にする、こうだったらこうって打ち合わせして、もうものすごい打ち合わせ全部やってるんですよ、もうあそこの親子は。もうほぼ完璧にやってるんですよ。そこまでやるっていうぐらい多分やってるんですよ。もう後半でもスピード落ちないですよね、井上。そこまで落ちない、落ちないですよね。今まで見た中でそんな、あの、もうハーハー言ってるなんていう試合は全然ないですね。ドネアはずっと打ち合ってしまうとスタミナ落ちると思いますけど、多分うまくそこセーブすると思うんです。手数もそんなすごく多いわけじゃないし、そうすると意外に長い試合になる可能性がありますからね。予想、予想、井上ですね。井上、ほらちょっとみんな揺らいできたな。いやいやいや、ズバリ、まあまあ、まあ、ズバリ言ってください。自分井上がどういうふうに、どういう、あの、試合展開で、どういう勝負の間で井上と予想しますか。井上の速いジャブに、うん、反応が遅れると思うんですよね、ドネアは。なるほど、なるほど、ジャブが、ジャブの使い、ジャブが鍵で、うんうん、それで重ねていくと、まあ、そうですね。それで右ストレートに左フックも、やっぱり井上の右ストレートをスリッピングしながら、スリッピングアウェイしながら左フック合わせるのはちょっとドネアもかなりのリスクだと思うんで、10年前だったら可能だったかもしれないですけど、今のドネアにそれができるのか。トライアングルステップで、トライアングルステップ外して。でも井上選手がすごいところ外したところのここに待ってました、ボーンって出れますから ね頭下げてこうとっていった瞬間に、ね、これ意外にドネアがサウスポーで勝負、あ、それもありえますよね、うん、ドネア両方使えるからね、両方使う、だけど井上もサウスポーでスイッチしてできますからね、ありますもんね。
井上とやるにあたって多分ドネアは多分強引なストレート強引なフック得意なあの動きからのフックストレートっていうのは多分合わされやすいから逆にドネアも実はジャブって伸びるしタイミングが違うんです早いんですよね。あ逆になるほど差し合いでは俺はジャブの差し合いで言えば俺は井上の方があとはじゃあもう一つキーとなるパンチつまりボディブロー左特に左のボディがどういうふうにこれを鍵になるか。なるほど。ここのパンチがあのやっぱり静止になって、はいはいはい、その次のここがってことがあるじゃないですか。そうっす。2人ともこれがあの得意なわけだからこっちに下に持ってって上っていうのがとても大きいんじゃないかと思うんですけどボディはどうですか、ね、その距離に入れさせないんじゃないかな。ドネアに入れない、ね、入れないだからそれの距離にスッと入れるようになったらもう勝負が決まっちゃうかも神に勝てなくなっちゃいますねだからまあドネアとしてはやっぱり最初に印象付けはさせなきゃダメなんで入ってくる時にやっぱりガッツッと合わせてあっと入るの危ないなっていう一やっぱり選手って一瞬そういう印象付けられると戸惑いが出ちゃうんでそういう風にやっぱりやっていかなきゃダメですから仕掛けるのがどっちなのか最初にまあけど攻めるのは井上尚弥じゃないですか行くでしょうね前に出るのは井上で下がりながらステップ踏んで、うん、プレスかけるのは井上でカウンターそうですねところどころでカウンターとところどころでどこで応戦するかですよねドネアが、うんうんうん、逃げまくることもあるだろうけどどっかで多分応戦する場面はラウンド中に多分何回か作るとは思うので、うんそのコンタクトがどうなるかですよね、まあ、頭にねいいところ入ったらさ一瞬のパンチになってしまうと思うんですけどボディでは蓄積されるじゃないですか、うん井上がボディを蓄積していってドネアを削っていくっていう可能性はどう思いますか井上のボディで蓄積はないと思いますよ、うん、強いからいや強い当てられると多分もう下手すると一発で悶絶する可能性もあります、ね、それぐらい強いみたいですから、うん、パンチが、うん、逆に言うとそのパンチに、うん、エルボーブロックとかで、うんさっきの言ったでも肘を強運の拳が強運のドネアの強運が狙う人いるみたいですよあの打ってくるのに肘でこう、あとこっちするとかありますよね、うん、こっち外にして当たるとやっぱり折れちゃうんで、うんはい、いずれにしても何かとにかくすごい技術戦にはなることは間違いないだろうと多分すごいものが見れると思いますすごいんじゃないお互い多分思惑はありますよ、はい、でこんだけいろいろ見てきた人間同士で話しても序盤の可能性もあるだろうし中盤もあるだろうし終盤もあるだろうしって全然なんていうか読み取れないというかそうですみんながバラバラやってみないと分かんないんですよ試合なんでそういうことですよね、はい、その時の調子もありますし怪我してる可能性もありますしね、うん、どっちかがどっか僕はじゃあズバリ序盤だと序盤で井上序盤で井上とあえて言うと序盤で井上じゃないかとやっぱり序盤だともっと見たいなっていうのは横を言えば中盤から後半にかけてのノックアウトファンの気持ちとしてはね、はい、5、6ラウンドやってもらいたいんですけど でもだけどやっぱり4ラウンド以内に終わるんじゃないかと今言ったすごい際どい勝負をするからこそ井上は勝負を出られる時には出るチャンスがワンチャンスもあったらもう勝負出ちゃうドネアもそうですよでしょ、まあ、だから下がざっといっちゃってやり合うときはやってしまって2ラウンド以内にとか3ラウンドぐらいにっていうのがあるんじゃないですか、はい、両方ともケンパンチャーだ日本で試合するの初めて日本は初めてですよ ね, 初めてですね。すごい新日課ですよね日本は何回来たんです僕写真撮ってもらいました、うん、おでもファンになるよねドネア絶対誰でもファンになると思いますよかっこいいっすよかっこいいっすよねあ